はい、どうも一般人です。今ですね、ムーブのラテの、ヘッドカバーのパッキンですね、オイルが漏れてるんで今やってるんですがね、結構ねこのやつ大変みたいです。普通にできるのかと思ったらね、大間違いです。とりあえずね、こっちのあのエアクリーナーのカバーね外します。次にね、このイグニッションコイルね、このやつもね、一応こっちは外しましたが、これもね外しておきます。イグニッションコイル外したんですが、さらにねここにもついてたやつね外しました。ネジ、こことここですね。あとねここもね外したんです。ここスロットルバルブのね取り付けのネジ、あとこのねコースもねコイルも抜いちゃいます。あとこっちのねこのグローバイの方もねこれも抜いちゃいます。あとねこれもこっちの方もねこれも外せようかな。これだね、これも外すようみたいなんで、ちょっとねこれから外していこうと思います。結構ねここ長いボルトがねここについてました。こっちはまあ10ミリの普通の感じです。あとねこういうふうにイグニッションコイルがついてた配線とかね、こっちの穴から外しました。あとねエアクリーナーの、ここにねエアクリーナーのダクトがねついてたんで、これもね外しました。こういう感じというわけですね。こっからもまた大変。なんとねこの車の場合、このねスロットルボディを外さないとこのねヘッドカバーが外れないという、そういうやつみたいです。もうねそんな大変だと思わなかったんで、見積もりをねお客さんに安く言っちゃったんでね、ちょっと失敗したかなと思います。そしてねここも外すようだね。ここのネジ、ここのあと2本ぐらいあるのかな。とりあえずねもうちょっとやっていきたいと思います。この辺も外すよ。なんかねこの辺も結構大変そうな感じです。まあ、この辺りかな、これとか、あとこの辺りとかもちょっとね外していこうかなと思います。いやちょっとね失敗したね、これね。こんなに大変だと思わなかった。なんかねたまにコンピューターで調べたやつがね合わないことがあるんだよね、その大変さ加減が。なんかねこれ結構やばいですね。見積もり立てる時点でコンピューターでだいたい指数が出てやるんですけど、この指数明らかにね違いますね、普通の指数と。ちょっとねなんであんまり信用しない方がいいかもしれない。やった後だね見積もり立てるのは。ちょっとねもうちょっと頑張るようです。じゃあやっていきましょう。じゃあねスロットルのねコネクタ外します。さっきねここ緩めといたんで、これでねスロットルのワイヤーもねこういう感じで、外しちゃいます。ちょっと見えないかな、見えないか、こういう感じで、ちょっと見えない角度がある、こういう感じでねついてるんで、こっからねこういう感じで、外します。はい、外しました。これワイヤー外したんで、あとこの横のやつもね外すようだね。多分めんどくさい感じになってます。これこっちも外すようかな、これもこっちのワイヤーも外すようかもしれないです。最初に、まあ、先にねこっちの OCV のねバルブ、まあ、コネクターが抜けます。であとねここ外して抜くと、この下にもねネジがあるんで、それもね外すようだね。 OCV とか言ったらね OVC かな、どっちか忘れましたが、そのバルブがついてます。じゃあね OVC だか OCV だか分かんないけど、こっち外れました。あ、こうなってんだね。こういう風になってますね。これでね多分油圧のね切り替えをやってるやつです。結構ね大変なやつ。こっちはねちょっと置いときます。はい、そうするとねちょっと見えるかな、ここにネジが、ここのネジだね。影で見えない、これ見えてますね。このネジだね、このネジとその前のネジかな、ちょっともう見えにくいかもしれない。このネジ見えるね、このネジだね、このネジとあとねこのネジを外します。この下についてるこのネジをね、これを外すのがね、それ外さないと外れないんで、無理せずにね取りましょう。少し回したりしながら、無理してやったらね壊れちゃうんで気をつけてやりましょう。あとはこっちのあれかな、こっちのコネクターも外すようだな。この
このコネクタも多分外すようだな。これは大丈夫かな。こっちは多分大丈夫だと思うんだ。あとこの横のね、このステーがまためんどくさいっぽい。そして下の方はね、何本か外したんだけど、もう全然ね動かない。多分ね、どっか一箇所でっかいとこが止まってんの、ね、きっとね。この下あたりかな、この下あたりかもしれないですね。ちょっとあと見て、もう一回やってみます。あとね、こっちのスロットルのセンサーだね、ここについてるやつ外します。あとね、スロットルを止めてるこの2本のネジもね外しちゃいます。こっちと、あとこの下から見るこれだね、このあたりについてるこのネジを外します。それできればここあんま外したくないんだよね、結構めんどくさそうなんで、ちょっとね楽な方法いきたいと思います。はい、というわけでね、こっちのもう一本のねワイヤーも外しちゃいます。まあ、こんな感じだね、こんな感じで、外します。これ多分ねオートマのミッションの方に連結されてるねワイヤーです。まあ、変速とかにね多分使うんだと思います。これでねちょっと結構ねグラグラしてきた、グラグラしてきたけど取れんのかなこれ。でもあとね、冷却水のホースとかも多分ついてるっぽいんだよな。こっちの下にはついてる、アイドルスピード。こっちね見てみます。こう見るとちょっとね、これで取れんのかな。 ISCV のあれもついてるね、このコネクタ。これも取っちゃった方がいいかな。まあ、そんなに変わらないんで、これもちょっとね外しちゃおうと思います。はい、じゃあね、あとスロットル部分のこの下だね、ここにもついてる1個、上から見てるんですが、このね中、こっちこの中、この穴の中に、見えないかもしれないけどこの穴の中にもついてます。それも外さないと取れないね。こっちはね多分こっちのもう1本のネジはね多分これ違うところっぽい。こういう感じです。外す、この真ん中のネジは多分ねカバーについてないと思うんで、これ外す必要はないね、きっと。ちょっとねもうちょいやります。じゃあね、やっとこね大体外して、今取れようかっていうところですね。結構めんどくさい。しかも1本ここのネジがね下に落っこっちゃった、後で拾うのが大変です。こういう風にね、こうスロットルバルブこうグラグラ、外さないまでもグラグラにしないとここはね抜けてこないね。結局ねこっちのステーはやっぱりね外しました。もう12のボルトが2本ついてんだけど、それが結構めんどくさかったです。あとね外してみましょう。取れっかな、これで取れるはずなんで、はい、こうかこうかな、こういう感じだね。あれまだ何かくっついてるかな、ついてないと思うんだよな。外れたな、あ外れた、あこうなってんだね、エンジンの中丸見えです。あこっちがやばい、こっちがやばいです。こっちのねオイルがビチャビチャなってます。このねパッキンをねこれから交換します。ちなみにさっき落ちたネジは多分この奥の方かな。エンジンの内部はね綺麗みたいなんで、内部的には問題ないと思うんですが、オイル交換もね、まめにやってるんで、こっちは大丈夫だけど、このパッキンがどうしてもね、やっぱり硬くなるとオイル漏れてくるんですよね。それで、ね、これがマフラーとかに当たっちゃうと、オイルがね、引火して、最悪車両火災ということになるんで、ちょっとね、オイルにじみがあったら、早めにやった方がいいと思います。じゃあ、続きはまた明日だね。ちょっとこれ、時間かかりそうなんで。落ちたボルトも探さなきゃなんないし、じゃあちょっとまた明日撮ります。それでは、ちょっとねさっき落としてしまったねネジがねなかなか見つからなかったんですがね、どうやらね結構30分ぐらい探してましたね。そしたらあのスターターのね上に乗っかってることがね判明したんで、ちょっとね、このなんか磁石の棒で、こういうねあの磁石の棒があるんですよ。こういうのであの吊り上げるしかないよ、こうやってこう入れて、ちょっとね取れっかどうかやってみたいと思います。この辺りかな、この辺りだったと思ったな。こういう感じでね、こういうのね落っことすとすげえめんどくさいね。
面倒くさいんで皆さんね気をつけてください。特にここのネジが落っことしやすい。こう磁石付きのエクステンションでやんないと多分ね落ちる。ケーブルがこれかな。これねここにこう磁石が付いてるエクステンションなんですよ。これ使わないと下に落っこってねえらい時間かかるんで、これ使った最初からねめんどくさがらずに皆さんはね使った方がいいと思います。俺はねめんどくさがっちってやったら案の定下に落っことしました。結構大変。はい、一般人です。今ねちょっとね例のネジをね取ろうとしてるんですが、あそこにあるんですよね。あの見えるかな、あそこ、あそこ、あそこも見えないね、ちょっと見えないね。このね、あそこのこの中、あそこ今ちょうどねこのこれが入ってるとこ、スターターとエンジンの隙間、これが今ちょうどねヒットっていうか当たってるんですよね、この磁石が。なんでこっからねなんとか取りたいんですが、ちょっとねなかなか取れない。しかもこれもう撮影してる場合じゃないんだけど、あそこに見えんだよね。これを取んないとなんかこれがねなかなかね取れないです。ちょっとね一回カメラ撮ります、大変なんで。いやあれからねちょっと1時間ぐらい経ったんですが、ちょっとね今カチッて音がしたんですよ。なんで多分これでね取れっかもしれない。取れてくるかな、取れてくる、取れてくる、取れてきてる。まさか1時間かかってついてるか、ついてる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 、来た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 、よかった、取れました、やっとなんとかね。こういうね落っことしてね拾うのは大変です、結構。なんで皆さんもねくれぐれも気をつけましょう。こんなことが落としたらまた最悪なんでね、このまま終わります。いやよかった、トイレ1時間かかったこれ。そんなに。はい、どうも一般人でーす。というわけでね、次の日になりました。一晩休んでね、これからねヘッドカバーのパッキンの方ねつけていこうと思います。その前にねこういうあの角のとこ、こういうとこにねあの古いパッキンが、液体パッキンがついてるんでね、こういうのを取ってからね、つけていこうかと思います。ちょっとね取りますか。こういうやつはねこういうこの液体パッキン、こういうのねパッキンを取って、このパッキンが見えるかな、見えちゃあ見えると思うんだけど、見えちゃあ見えないかな、こんなに古いのがねエンジンの中に入らないようにちょっと外に出しています。ここもねちょっときれいに掃除してからつけますね。こんな感じでちょっとね落とします。こちらは大丈夫かな、角のとこだけねパッキング塗ってあるんで、気をつけていきましょう。こっちは大丈夫、こっちはちょパッキンの方についたね多分 OK かな。またちょっと拭いてきれいにしてからね取り付けていきます。じゃあねこの古い方のこのゴムのパッキンをね交換していきます。じゃあね早速ちょっとね外してみましょうか。ちょっと待ってね、じゃあねちょっと外していきましょう。ちょっと、ね、こういう薄刃のドライバーで外します。こんな感じで中に片手きついな、やっぱねダメかな、これ片手はちょっときついね。こういう感じで、あ結構ねゴムが硬くなってますね。なかなかね取れない、あれ取れないね、あ硬い、こんなゴム硬いの。やっぱね古くなっていくとどんどんねゴムの弾力がね失われて硬くなっちゃうんだね。これ取れねえな、ちょっと一回カメラ、ちょっとね箇所だけねこういう風につけました。で下ね通してこれで、ね、引っ張るとね多分取れると思います。こういう感じで取れます。やっぱねゴムが硬くなってるね、かなり。これが硬くなると、あパキュ追っかけた、追っかけた、ここがもうゴムなのに追っかけましたね。普通ゴムは追っかけねえからね、伸びることはあってもこの辺がねあのオイル漏れの原因だと思われます。そうですね、パッキンをちょっとね外していっちゃいます。また追っかけるの結構
パキパキだね、ゴムが。ゴムがね、プラスチック状になっちゃうんだよね、これ。だめだ。なんでこうなんだろうね。しかも結構がっつりついてますね。こびりついております。ちょっと取れないね。ちょっと両手使わようかな。あ、取れてきた、取れてきた、取れてきた、そのまま取れてきたね。固くついてますね。結構硬いですこれ。あ、これと、あ、これ、これがね、主役の根源だね。このゴムがもうこう曲げるとパキッと音がして、こういう風に、ね、割れてきちゃうんだね。こういう風にパキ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 音がする。これこういう風に、ね、これがね、この割れがオイル漏れのね原因となっております。皆さんもね、一応だいたい14万キロぐらい走ったら交換した方がいいと思います。それではね、あとは取り付けていきたいと思います。じゃあね、あとこのね、角のね、こういう古いパッキン、ゴムのパッキンね、こういうのもね、取っていっちゃいます。こうね、ついてるとあのダメなんで、ここにね、新しいシールパッキンね、持ってきます。こういうの、あとこういうのとかね、こういうのとか、あの取っちゃいます。こんな感じで取れると思うんで、リアルが取れるかな、大体。まあ、取れないときはちょっとね、マイナスドライバーとかで削って取ってあげましょう。まあ、こんな感じだね。まあ一応こんな感じで、あとはブレーキクリーナーでちょっとね、掃除してからつけていきます。あとね、ついでにやっておきたいところが、このね、グローバイのホース。ここはね、詰まるみたいなんで、ここもね、ちょっと掃除していこう。ここだね、ここ。この、細いホース。ここはね、ダメらしいんですよ。結構詰まるみたいなんで、ね、オイルが結構出てきた。じゃあね、ちょっと新しいゴムね、つけてみたいと思います。掃除してから。一応ね、これが新品のパッキンになります。こういう感じだね。一応、社外品でも出てたんで、ちょっとね、社外品でやっていきたいと思います。じゃあ早速ね、つけていきましょう。じゃあね、この新品の、ヘッドカバーガスケットをね、これから取り付けていきたいと思います。やっぱね、新品だけあって、こう曲げてもね、全然折れないです。柔らかいです。こうやっぱね、弾力がありますね。こうじゃないとね、やっぱダメだね。こうじゃないとオイルはね、止められない。で、一応ね、だいたいこう形が若干ね、こう作ってあるんですね、こういう風に。なんでこの形に合わせてね、つけていこうと思います。多分ね、こういう感じ、ちょっとね、片手がきついけど、おおよそね、このここをね、合わせると多分いけると思う。こういう分かる、明らかにね、場所があるんで、分かる場所が、こういうところにね、こう入れていきます。こうしていくと結構ね、こうあんまね、適当につけちゃうとね、ダメなんで、こういうふうにこの角が合うようにね、なってるんで、こういうとこね、合わせてつけていきます。こういう感じ。こういうね、積極面っていうか、この曲面とか結構ね、まあまあ、あるんで、で、こう合わせていくと、ここはね、残りが、だいたい決まってきます。で、これね、だいたい、はい、つけましたね。だいたいペアの、これね、はい、はい、こんな感じでつけていきます。だじゃん、押しておきます。で、シーリング剤塗るのはね、この角だけだね。ここと、まあ、ここもかな。こういう曲面っていう、あと曲面とこの角のとんがってるとこ、こういうとこね、だけ塗っときます。なかなかね、ここから漏れることがあるんで、ここだ、こっちの方は塗んなくても多分大丈夫です。ここと、ここと、あとこれです。じゃあね、とりあえずつけたんで、あとね、シーリング剤塗ってね、つけていきます。一応さっきね、シリンダーの方も、ブレーキクリーナーで、脱脂しておいたんで、これでね、やっときました。
ちもね若干やってあるんで大丈夫だと思います。じゃあ早速ね塗っていきましょう。一応ねこういううちで使ってるのはこのね和光ケミカルで出してるね液状シリコンガスケット、まあ、オイルとねあと冷却水両方使えるんでこれでね塗っていきます。じゃあねこれを、まあ、出てくるかな。ほらこんぐらいかな、こんぐらいつけてねここに角のとこね塗っていきます。こういう感じでこれぐらいで大丈夫ですね多分。あとこのね角のとこだけちょっとね局面がいっぱいあるとこはね塗っといた方がいいかもしれない。だんだんなくなってきたからちょっと次のやつなんだこれ。この辺りもちょっと塗っといた方がいいね。こんな感じかな、こんな感じでね大体塗っときます。あとはねこの角のこっちの角なんで、こっちの角はあちょっと待って、一応ね大体今拭き取っといたんで、あとはねやっていきたいと思います。ちょっと見てじゃあつけます。一応ねこのように今乗せましたで、ね、配線とかね挟まってないか確認して大体ね OK だったら、ガスケットをね完全に固まる前にね、締め付けていきましょう。一通りね締めていきたいと思います。じゃあ締めていこう。はい、じゃあね締めていきましょう。とりあえずね対角線に締めていきます。まあ、一応ねここだね。でここだけちょっとねこっちの3本と比べてここだけ長かった、ここだけねあの落っことしたやつね、あここだけちょっと長かった感じです。でそしてね一応ね結構ね落っことしやすいこの後ろ側この辺とかなんで慎重にね落っこたさないようにやった方がいいね。落とすとねまた最初から探し始めるようなんで、昨日1時間かかったからねボルト落っことしたやつを拾うのになんでね皆さんちょっとね気をつけていきましょう。まずね手でね大体手で締まる程度で平均にね締めていった方がいいと思います。大体ね最初は手でこうグリグリ回すぐらいで締めていきます。最後まで一箇所だけね思いっきり締めちゃうとダメなんで、対角線にねできるだけ平均的にこう対角線内側から対角線だね、しかも締めるときは内側からやると余分がないんでこういう感じ、まあこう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 みたいなそういう感じでやっていきましょう。この辺はね一応基本なんで大丈夫だと思います。はい、じゃあこのようにちょっとね片手だとやりにくいんで本気でやっていきます。そしたらね次この OCV をねつけていきます。ここにねこういうふうにこう刺していきますね。これねこれもねちょっとネジだけ上にとか多分こうだね、こっちがね上がこうなんで上向きにつけます。このちょっと回す感じで締めていった方がいいかな。こういう回す感じで慎重に入れます。こうつくようにしかつかないと思うんですが、あれつかない、これでいいの、もうちょっと入りそうな気がする。なんかでもこれ当たってる気がする、当たってはいない、もうちょっと入るか、隙間がなくなるように、ね、入れていきます。これ、ね、ちょっと回しながら回しながら入れた方がいいかな、ちょっと回しながらクリクリ、いやーなかなか入らない、なかなか入らないぞこれ。ちょっと一回あれかな、なんか結構硬いな、なかなか入らないです。あ、入った。入ったね、ぴったり。したらここにね、ネジつけちゃいます。次のこのネジだ。これも落とすと大変なんで、慎重にね、つけていきましょう。このように、締めていきます。あとはね、
あのコネクターとかを元に戻していったり、あとスロットルバルブとかもね元に戻していきたいと思います。こういう感じで、あと締めますね、あとで、あとこういうねコネクターもつけていっちゃいましょう。ほら、つくように近づかない、ちょっとこっちも締めますね、はい、あー、じゃあねこういうホース類もね、つけちゃいます。で、そしたらね次にあのこのね、スロットルバルブ、スロットルバルブもね、つけていきます。こういうこの、ね、元の場所に、あれ入るよね、まさか、まさか入らないと通らないと思うんだが、まあ、後からつかないなんてそういうことは、ね、たまにありうるんで、つける順番が違うと、あ、大丈夫かな、だいたいつけました。で、あとねこのボルトとかもね、つけていきます、まあ、ここのパッキンはね、交換した方がしたい、する方はねした方がいいと思います。じゃあね、あとはちょっとボルトとかね、あとこのコネクターとかも全部ね、こうカチカチと全部刺していきます。下側もね刺しちゃいます。まだ固定してないけど大丈夫だ。ちょっとボルト2本ねつけていきます。スロットルバルブはまあまあこの間掃除したんで綺麗になってるんで大丈夫かなと思います。あと最後このステーがねまためんどくさいです。一応ねスロットルバルブの方を取り付けました。ちょっとねここはね先締めちゃうとこういうとこはねあの締まんなくなるから、周りね全部つけてから最後ね全体的に締めた方がいいかもしれないです。あとはねこのステーをねつけちゃいます。これがねまためんどくさいんだけど、これ結構ね大変なんですよ。大変なんですが、ちょっとねこれつけていきたいと思います。あとはねこのスロットルのワイヤー2本ねつけていきます。じゃあつけていきましょう。じゃあねとりあえず今こっちのねステーもつけました、まあ、結構ね大変でしたが、まあまあ閉まったんで大丈夫です。というわけで、あとはねイグニッションコイルもね今つけたんで、あと、いやー風邪ひいちゃう、このね配線ね中通して、これもねつけます。この穴からねこう出してイグニッションコイルの配線だね、はい、ちょっとこれもこの片手ちょっと厳しいんでちょっと一回